者3人とも犯人。子供たちを連れて逃げて。見くびってもらっちゃ困るぜカルラ。俺は巨人をぶっ殺してきっちり3人とも助ける。待って、戦ってはダメ。確かに2人だけなら助けられる。でも今こそ俺は俺の恩返しを通す。このおばちゃ3人とも犯人。子供たちを連れて逃げて。見くびってもらっちゃ困るぜカルラ。俺は巨人をぶっ殺してきっちり3人とも助ける。待って、戦ってはダメ。確かに2人だけなら助けられる。でも今こそ俺は俺の恩返しを通す。このおばちゃ3人とも犯人。子供たちを連れて逃げて。確かに2人だけなら助けられる。でも今こそ俺は俺の恩返しを通す。